さあインドから帰ってきた天心ですけども、1902年に帰ってきたんですけども、当時っていうのはやっぱり院展自体はね、日本美術院自体はちょっと、まあ、相変わらず内乱というかあんまりいい感じではなかったんですよ。トラブってたという、なんか居心地悪いなみたいな感じだったんですけども、それに輪をかけて1904年に日露戦争っていう日本とロシアの戦争が始まるんですね。でなんとなくそんな空気があるなみたいな感じが、前々からこうだんだんこう緊張感が増してきてたんですよ。日本国内でも戦争が起こる、まあ、日清戦争が1894年に起こってたんで、また戦争が起こるのかみたいな感じでピリピリ来てた中で、やっぱりねこう芸術品っていうのは平和な時じゃないと売れないんですよ。これね今でもそうなんですけども、なんか例えばなんだろうな、震災が起きた時とか、東日本大震災とか起きた時とか、原発問題とかあった時とかね、ああいう世界的にこう不安がある時ってこうなかなか美術品をめでようという感覚に人ってならないんですよ。だから当時のこの1904年の前もやっぱり日本の美術っていうのはなかなか売れなかったので、不況な時代が続いてたんですね。で、まあ、そんな中でもうこのままね、どうせ不況だったら日本で何活動してても意味ないなということで、岡倉天心はアメリカニューヨークに渡ります。それが1904年ですね。もう日露戦争勃発の時に、アメリカニューヨークに旅立つという。で、まあ、そのニューヨークに旅立つのに、まあ、ボストンに行ったんですけども、ボストンに、横山大観と菱田春草を連れて、お前らなんかもう暇してるんだったらちょっとアメリカ世界見に行こうぜ、一緒に俺とアメリカ行こうぜみたいな感じで、春草と大観を連れて一緒に行ったという感じで、まあ、アメリカに行った目的、大きな目的っていうのが、ボストン美術館の日本美術品の整理っていうことで、これもまた冒頭の時にお話ししましたけども、当時全米で有数のね、すごい大きな美術館なんですよ、ボストン美術館で。そこに当時の館長とかペノロサが日本に行った時にこう買ってきた、いろいろ仕入れてきた日本の美術品が山のように積まれてたんですね。ただそれは全然整理されてなかったと、時代もわからなければ、作者もわからないみたいな、なんて書いてるか読めませんみたいなのがたくさんあるっていうのがあったんで、それらをちょっと整理してほしいっていう依頼を、この時の、ボストン美術館の館長ビゲローさんっていう方に、天心は頼まれてたんですよ。でこのビゲローさんっていうのは、もともと日本に何回か来てたことがあったんですよ。でその時に岡倉天心ともこう面識があって、で日本美術院を建てる時にこのビゲローさんから岡倉天心っていうのは寄付をもらってたんですよね。結構長くもらってたらしいんですよ。で美術院を建てることができたので、まあ、その恩返しも兼ねて、まあ、ちょっと今日本にいてもね仕方がないから、まあ、この機会に恩返しをしに行こうかっていう部分を含めて、ボストン美術館の方に、岡倉天心が出向いたというふうな形になります。で、まあ、岡倉天心がねこうニューヨークに到着したらね、すごいこう歓迎を受けたらしいんですよ。もう当時のニューヨークタイムズとかがこう来て、プシャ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 、ああなんか来たぞ、プシャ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 みたいな感じでめっちゃ取材を受けたらしいんですよ。で、東洋の美術思想家現る随一の男が来ましたよみたいな感じでニューヨークタイムズが書くわけなんですよ。岡倉天心っていうのは日本だけじゃなくて中国インドの美術にもすごい考古学にも詳しい、もう世界随一の人なんだ、もう世界は彼の意見を求めている、彼の今回来た目的っていうのはボストン美術館の作品をこう整理するために、我がアメリカ国のために整理するために来てくれたんですよ。我がボストン美術館というのは世界的に見てもすごい大きな美術館だ、イギリスの大英博物館にも勝るとも劣らないぐらいの収蔵品がある、その東洋の美術品を整理するために岡倉天心さんは来てくださいましたよ。でしかも岡倉天心さんはスーパースターを連れてきてくれました。今日本で輝かしい功績を得ている横山大観さんと菱田春草さんというスーパーアーティストを連れてきてくれましたよ。この展覧会、この人たちの展覧会もアメリカで行われるらしいです、乞うご期待、皆さんぜひ行ってくださいみたいな感じでニューヨークタイムズが書いてたんですよ。煽るな、めっちゃ煽るな。いやでも実際こんな感じで書いてたらしいんですよ。でもう横山大観と菱田春草は、よくとも横山大観、めっちゃ煽ってるやん、めっちゃハードル上げてるやん、おい春草どうするよお前、こんなん書かれてるよ、もう俺ら日本でも全然評価されてなかったら大丈夫かな、もうどうするみたいな感じでこう春草に言ったら、春草が、横山さんもうそんな取り乱さなくてもいいんです、我々はもう岡倉先生のもう追いつけ通り自分の道を信じるしかないんです、私はもう岡倉先生に自分の人生を預けてます、
岡倉先生は200年に1人、いや300年に1人の人材だ、この時代に一緒に生を受けて先生とご一緒させていただいているというのは本当に光栄なことだ、その先生が我々を見込んでここまで連れてきてくださって展覧会を開いてくださる、もう我々はその運命の船に乗るしかないんです。岡山さん、焦らないで自分のできる全てを出し尽くしましょう。いやいや、そんなこと言ってもよ、俊さん、まあもうそんなクールでおるけどさ、もうやっぱ心配やん、もうここでもう失敗したら俺もう日本でももう顔向けできへんで、もう日本でも売れへんし海外でも売れへんし、もう海外世界に通用する海外とかいうやろうと思ってたのに、これもう無理やでみたいな感じで、もう二人でもうね、なんだかかんとか言いながら、まあ必死にこう絵を描いてたらしいんですよ。でその大観と春草の個展なんですけども、開かれたんですけども、実はね、岡倉天心っていうのはね、ここに賞賛を実は見出してたんですよ。この2人に言ってたかどうかわかんないですけど、実は賞賛があったんです。当時アメリカで流行ってた絵画っていうのが、日本の朦朧体に非常に近かったんですね。こう輪郭線もなくてぼやけたような感じだけども、それで風景を表したりとか、いろいろそういう風な作家がすごい取り立たされているのを岡倉天心は知ってたので、あ、これだったら横山大観、菱田春草の作品朦朧体っていうのが、まあ、これが東洋の美術だということで押し出せば勝てるんじゃないか、成功するんじゃないかという賞賛があって、臨んだわけなんですよ。で蓋を開けてみたらどうだったかというと、めちゃめちゃ成功したらしいんですよ。もうめちゃくちゃ、もうそれこそね、日本の値段で売ってる値段の20倍ぐらいの値段で、作品がどんどん高い方からしかもどんどん売れてったらしいんですよ。もうこれには大観とか春草も、わーマジですげー、わーわーって大観もなってたんですよ。春草どうなった、春草わーお前もなっとんかいみたいな、そんな感じで二人でもずっとわーってなってたらしいんですよ。でもね、ここで成功してるから、もう追加公演も発表されて、追加もアメリカの中で開催されて、しかもその後フランス、イギリスとどんどん追加公演が決定するっていうぐらい、もう衝撃的なインパクトで海外で迎え入れられたのが横山大観と菱田春草だったんですね。これはね、二人にとってはすごい大きな出来事だったと思うんですよ。まあ、日本ではね、なかなかこう日の目浴びないで、もうね、批判ばっかり浴びらせられて、やっぱりね、自分がやってることが評価されないと不安になるもんじゃないですか。どんなにね、芸術家っていうのも強い意志を持ってたとしても、やっぱりその人に評価されてなんぼっていう部分で心配になった部分があると思うんですよ。でもやっぱりここでこう日の目を浴びて、あ、自分たちのやってきたことは間違ってなかったんだ、先生についてきてよかったっていう部分で、さらによく岡倉天心に対するこう信頼というかカリスマ性がまたここで、アップするわけになるんですね。まあ、横山大観、菱田春草の個展が大成功しましたよと。でボストン美術館でも岡倉天心はもうその時もう怪盗乱馬でもうめちゃめちゃこう整理しまくってるわけですよ。もう当時の美術館からしたら、はぁすげえ、なんだ手が8本に見えるぐらいの動きでやってるで岡倉天心すげえな、つい最近までは芋っぽい美術後進国だったのに、もう今は俺たちに美を教える立場になってる、すげえなこの岡倉天心みたいな感じで、もうすごい噂が噂を呼んでんで、ビビエレオさんもいろいろ各界にね、顔が広かったんで、いろんなところに岡倉天心を紹介してこう言うわけなんですよ。岡倉天心はやっぱすごいよ、個展も大成功してるし、すごいよ、俺の友達すごいんだよ、会いたい、会わしてやってもいいけどな、岡倉に会いたいの、まあまあいいけどね、でもあなたはこの前私に対して嫌なこと言ってたよね、どうしようかな、順番最後にしますみたいな感じですごい嫌なやつみたいですけど、そんな感じじゃなかったと思いますけども、まあビギレオさんはこうやってね、岡倉天心に対してすごいこうプッシュプッシュして、どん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 著名人に紹介するんですよ。で岡倉天心はアメリカでどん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 知名度が上がっていって、最終的にはセオドラ・ルーズベルトっていうね、アメリカの当時の大統領にまで会って、で日本の美術はこうなんだよ、でそもそも日本人というのはこういうものを大切にする奥ゆかしい民族なんだよみたいな感じのことをこうレクチャーするような、そういうふうな立場になったというふうに言われてるんですよ。すごいですよね、もうどこまで行くねんっていう、世界の岡倉ですよ。ここら辺からも本当に世界の岡倉になっていくわけなんですよ。まあ、やっぱり自分の足で見てきたことで考えたものだから、すごい説得力もあるんだと思うんですよ。ヨーロッパも行ってますし、中国も行ってますし、インドも行ってる、その中で自分が感じたこと、しかも英語でちゃんと話せるっていうのがね、やっぱすごいなというところなんですよ。この辺が世界の岡倉になってると。でどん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 こうね、顔著名人に広がっていくので、なんと岡倉天心っていうのはセントルイス万博っていうね、
こう万博ってあるじゃないですか、1900年がパリ万博だったのかな。で1904年にアメリカで行われたのがこのセントルイス万博で、すごいめちゃめちゃ大きな万博で、アメリカがも力を込めてでめちゃめちゃ 大規模な会場を作って、行った、世界中の人たちが来るようにした、セントルイス万博っていうのが行われたんですけれども、そこで講演をすることになりました岡倉天心。このセントルイス万博っていうのはね、あの大橋水石の動画の時にお話しさせていただいた大橋水石って虎で世界を取ったといっても過言ではない男なんですけども、その大橋水石の虎の絵がここで金賞を取ったよっていうお話をさせていただいたんですけど、よかったらそっちの動画を見てください。でこのセントルイス万博っていうのは、あの日本は当時戦争中だったんですね。日露戦争中だったので、まあ、やっぱり戦争中ってね、あんまりこう万博とか、ね、そういうところにこう出にくいというか、どうなんだろうなという、まあ、国もね結構大変な時だったので、ってこうロシアは実際出なかったんですよ、セントルイス万博には。ただ日本はこういう時こそ、もう当時は日本というのは劣等感しかなかったんですよ。先進国に追いつけ追い越せで、西洋諸国に追いつけ追い越せっていうところのこう痩せ我慢みたいなのがあって、こういう時こそこういう国際的な舞台で日本をアピールしなきゃダメだみたいな感じで、ここにめちゃめちゃ金をぶっ込んで参加するっていう、そういう風な万博だったんですよ。だからあの 日本ブースっていうのはでっかい日本庭園が作られて、でそこに金閣寺みたいなモニュメントみたいなのが建てられたりっていうぐらいの力の入れようだったらしいんですよ。もうすごいですね、金閣寺ですよ、金閣寺。どんなんやねんってどんな万博やねんって思いますけど、そんなのを建てて、でまあ多分お偉いさんとかもねめっちゃ来てる中で、なんとセントルイス万博で岡倉天心は講演をすることになります。その講演の内容っていうのが、真の美術、日本美術を見ろっていうような内容だったんですね。でこれっていうのは、西洋の皆様、あなた方は日本の美術っていうのを最近ちょこちょこ知ってらっしゃる、ご存じになってるっていうのも聞いてます。ただね、あなた方が知ってらっしゃるような日本の美術っていうのはまだまだ全然、もう表面ちょっとぐらいですね。浮世絵とかなんかちょっとした花鳥画とか、そんなものを喜んでいらっしゃると思いますけども、本当の日本の美術っていうのはそんなものではございません。日本の美術、本当の日本人がこう感動するようないにしえの古画とか、そういったものっていうのはあなた方が見てもやはり感動する本当のスペシャルなものがあるんです。ね、西洋と東洋、国は違いますけども、やっぱり、西洋人が心感動するものには東洋人もやっぱり感動しますし、東洋人が感動するものっていうのもちゃんと理解すれば、あなた方の琴線も絶対触れるような素晴らしい絵画の作品っていうのが日本にもあるんです。それをぜひ見ていただきたい、日本のことをもっと知っていただきたい。そして、今回私が連れてきている横山大観、菱田春草というのはそれを具現化するもう最前線のアーティストです。追加公演決まっておりますので、ぜひぜひこちらの方にも足をお運びくださいみたいな感じで、宣伝も兼ねてめちゃめちゃ言ってるというね、日本の美術についてこう解き明かすのも宣伝するみたいな、そういうふうな講演をしたというふうに言われております。すごいですよね、万博で講演ってなかなか。この時岡倉天心って別に何の役職もないですよ、もう文部省もクビになってるので、ただの一般人ですよ。一般人がセントルイス万博でみんなの前でお話をする、大統領にも会っちゃうみたいなね、どんだけすごい人やねんっていう感じですけども、まあ、そんな人だったんですよ。で、もうそんな風にこう、ね、岡倉天心がやってる中で、まだ功績があるんですよ、このアメリカ時代。もうそんなに長いこといたわけじゃないですけど、アメリカ時代にまだ功績があって、何をしたかっていうと、世論工作を行ったんですね。世論工作、これは何かっていうと、当時あのロシアとこう日本というのは戦争が始まってたじゃないですか。戦争当事者同士の争いのように思うかもしれないですけども、実はね、ロシアも日本もそうなんですけども、後々絶対こうどっかで手打ちになるっていうのは分かってってるんですね。でその時にアメリカさんに仲裁に入ってもらって、自分の国に有利なような、仲裁をしてほしいと。だからアメリカの世論をこう味方につけたいというふうに、思ってたんですよ。日本もロシアも同時に戦争ってそういう部分があるらしいんですよ。へえ、知らなかった。世論がこう戦争のその条件、このね、勝った負けた仲裁のこの条件に関わってくるんだっていうの知らなかったですけど、そういうものがあるらしいんですよ。で、ロシアも金をかけていろいろアメリカで宣伝をするわけなんですね。
で日本も当時のなんかそういう刺客みたいな人担当者を、アメリカに送り込んでこういろいろ画策するわけですね。その時の担当者というのがこのセオドラ・ルーズベルトとなんか大学かどっかでなんか学生の時仲良かった面識があったらしいんですよ。だから私に任せてください大丈夫です私が行ってきますよみたいな感じでこう言ったんですけども、実はねロシアに負けてたんですよ。このセロン工作に関してはもう後陣を敗してたんですね。それだけこうロシアというのはセロン工作がうまかったんですよ。なんでそんなにロシアがこうセロン工作強かったかっていうと、当時ねこの西洋諸国内で言われてた効果論っていうそういう論調があったんですよ。効果論黄色い蚊の論争って書いてある効果論なんですけど、これ何かっていうと、まあ、日本で考えましょう、日本って言うと、まあ東洋人じゃないですか。東洋の人今までは我々が下に見てきた、まあ、植民地とかねしてきた東洋の人がこう力をつけてきて我々西洋人を脅かそうとしているっていうような黄色い、まあ、イエローモンキーとかね日本って言われてるのでこの黄色い人たち人種が災いになってるよっていうような世論をこうアメリカ中でばらまくわけなんですよ。そしたらまあアメリカの人たちもねどっちかというとこの白人の人たちなので日本っていうので当時は日本のことって本当にあんまり知られてなかったんですね。今でこそ日本っていうのは知られてますけども、当時はちょっと前まではね鎖国もしてたし開国してまだそんなね40年ぐらいしか経ってないのであんまり日本のことは知られてない中でただただ災いでしかなかった、怖もう恐怖でしかなかったですね。なんか戦争勝ってってると中国でも勝って次はロシアと戦ってるみたいな感じどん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 まあ、確かに言い方を変えれば脅かしていってる西洋諸国をどんどんこのまま脅かすんじゃないかみたいな論調がすごい主流で強かったんですよ。でそれに対してもその、ね、日本担当官がもう残念だからもう見ておれ見ちゃおれみたいな感じで岡倉天心が思って岡倉天心が行った世論工作っていうのが、日本の覚醒っていう本を英語で出版したんですよ。The Awakening of Japan っていうね、英語の本2冊目の本ですね、1冊目が、東洋の理想2冊目が日本の覚醒という。でこれは何を書いてるかっていうと、体系的な最初の明治維新史と言われてます、まあ、近代国家形成史とも言われてますけども当時日本のことっていうのはさっきも言いましたけど全然海外には知られてなかったんですよ、ね、歴史も含めてね。でもう鎖国も知らないし明治維新とかも知らない、ただもうジャパニーズガバメントみたいなジャパンガバメントぐらいにしか思ってなかったんですよ。でそんな中で、その人日本人がなぜ戦争に勝っていってるのかっていうのを解き明かすためには日本の歴史についてちゃんと説明しなければダメだっていうふうに岡倉天心は考えたんですよ。でその中ですごくこう日本の歴史についてめちゃめちゃ詳しく書いてるんですよ。面白いですよこれ。私も読んだんですけどこれはね、日本語訳も出ててすごい分かりやすく書いてるんですけどめちゃめちゃ面白い。まあ、東洋の歴史、それこそ元寇が来たとかで日本はその時は、鎌倉時代だったとかこういろいろな世界東洋の歴史でその時はあなた方ローマ時代はこうだったよねとかいうのも含めて世界史の流れをちょろちょろ出しながら途中から日本の歴史武士から始まってで徳川に至るまでのような話をこう書いてで徳川時代の話をめちゃめちゃ長く書くんですよ。しかもめっちゃ詳しく書いてるんですよ。それこそ戸様がどうだったとか徳川家康は戸様と審判と譜代と審判に分けて、遠くにこう反乱分子を置いたからだから300年も続いたんだよで鎖国をしてたんだよとかで鎖国を解いたペリーの来航があったけどもそれは日本人にとってはどういうふうに感じたのかみたいな。でその時に我々どう感じたのかでもともと我々はずっと騙されてたんだよ。徳川家康に騙されてたんだよ。もともとは我々っていうのはお上帝天皇に対しての忠誠を使う民族だったのにいつの間にか徳川家康に騙されてこううまいことこう反抗もできないようになってこう牙を抜かれてた状態だったのがこう西洋の諸国がこうやってくるっていうところで脅威に感じてそのためにいろいろあったけども帝を立てて帝のために我々は戦うんだみたいな感じで国を守るために我々の魂っていうものがある。だから西洋の諸国のその文化とかも取り入れながら帝のために戦うというその侍魂によって今の日本というのは戦争にも戦って勝っていってる。ただ我々というのはそんなに戦争を好んでるわけではないんですよ。もともとは自分たちを守るために戦っているだけなんですよ。よそ様の国をこう領土を侵そうと思ってやってるわけではございません。
自分たちを守るために相手と戦わなければいけない。日露戦争もそうなんですよ。もうこのままではやばいという状況に追い込まれてるから仕方なく戦ってるんですよ、っていうような話をするんですね。でそもそもですけども、言わせていただきますけども、あなたたち西洋の皆さん、我々のこと効果論効果論とか言ってますけども、もともとあなたたち喧嘩ふっかけてきてませんでしたか？西洋諸国の皆さん、ペリーさん来ましたよね。貿易しなさい、そうしないとさもないとどうなるか分かりますよねって圧かけてきましたよね。でそれを断った中国とかインド、どうなってます？みんな植民地になってるじゃないですか。ねえ、あなたたち、最初はね、我々はね、本当に純粋だったんですよ。貿易しましょう、商業的にお互いに発展しましょうって言うから、ね、それで、そうですね、貿易、お互いの利益のためにやっていきましょうって言ったら、いつの間にか植民地になってたとか、キリスト教いいですよ、博愛、みんな友達ですよ、何の隣人を愛しなさい、もう素晴らしい宗教ですよって言ってきたから、あ、それは素晴らしい人たちだ、あ、いいな、いい宗教だってこう言ってたら、いつの間にか軍事力でもう土下座してもうひれ伏すような状態になるしかなかったみたいな、そういう風な状態になってるじゃないですか。中国ね、インド、我々の同胞ですよ、アジアの東洋の同胞ですよ、これらみんなあなたたちにひざまずいてるじゃないですか。この発火、我々からしたらハッカーですよ。あなたたちは効果って言ってるかもしれないですけど、我々からしたらハッカーなんですよ。このハッカーをあなたたちはどう説明するんですかって、こう、もう天使には言うわけなんですね。でもうね、我々は悲しいですよ、本当に。もうね、いつまたこう我々は戦いたいわけじゃないのに、また剣に頼らなければならないのか、そうしなければいつまでたってもこう世の中はうまいこといかないのかっていうのは、やっぱり我々も悲しいんですよ。いつになったらあなた方は我々日本人の平和を学ぶんですか。我々は平和をこう愛してるんですよ。ね、鎖国をしてた時も平和だった、平和の文言にこうね勤しんでた時に、あなた方がどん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 開国してくださいって来て、こういう風になって、私たちはこう人生をもう自分の身を守るために、味方のためにということで戦うようになったけども、結局は剣、また剣、暴力じゃないですか。我々はね、本当は平和を愛してるんですよ。あなた方、そこら辺のことをちゃんと考えた上で日本を非難してみてください、みたいな感じの世論工作をこの日本の学生で行ったんですよ。ねえ、すっごくないですか、こんだけ言うみたいな。めちゃめちゃ言うよね、みたいな。でもそんだけ確信をついた、なかなかね、この効果論っていうのに、その日本の担当者っていうのは触れれなかったんですよ。もう濁して、なんとか、そこもいいじゃないですか、みたいな感じでこう言ってたのが、やっぱりね、アメリカの人も含めて世界的なこう西洋の方々にとっては疑問、なんかやっぱそれが拭えされないんであれば、やっぱり日本って野蛮な国なのかなって思ってたんですけど、そんな中で、ちゃんと日本の歴史はこうこうこうで、こういう考えがあるんですよって言った上で、そもそもあなたたちハッカーの方がおかしくないですが、白人の方がおかしくないですかっていう、こうね、ちゃんと論争、ディベートにまで持って、ディスカッションにまで持ってってるっていうところが、やっぱりすごかったんですね。で、西洋人の疑問、長年やっぱり日本人にとっての、に対しての疑問っていうのがたくさんあったのが、随分これで解消されたんですよ。あ、日本人ってそういう国なんだ、そういう流れがあって、あ、それはそういうふうに思うよね、みたいな感じで、だいぶ世論をこう獲得するようになったんですよ。動かしたというふうに言われてるんですよ。ね、それが、日本の学生ということで、岡倉天心なんて、もう世論まで動かすっていうのすごいですよね。もう一般人ですよ、ただの在野の一般人ですよ、別に文部省の役人とかじゃないですよ。いや、すごいですよね、ここまでやっちゃうんですよ。で、その後、それだけじゃなかったんですよ、次の本もあるんです。それが茶の本というのを出すんですね。続いて、1906年明治39年に The Book of Tea とい う、 もう岡倉天心の中でもかなり代名詞の代表的な本なんですけども、お茶についての本なんですけども、別に茶道のやり方がどうとかっていう、そういうふうな本ではなくて、茶道を通じて日本のこう美意識、スピリチュアルな部分を紹介する本だったんですよ。でこれもね、やっぱり、この世論工作をして日本の覚醒をしたんですけども、まだね、やっぱり海外の方には誤解がこう生じてたんですね。で、日露戦争、日本は一応勝ったということで、それも手伝って、日本っていうのはどうもちょうどその時に、ね、武士道っていう考え方がそこだけ
こう切り取られて海外の方にすごく伝わってたんです。日本人っていうのは武士道というものがあるらしいと。なんだ武士道って、あ、なんか死にに行くのを美学と考えているようなそういう民族だし、だからあいつら死にたがりみたいだぞみたいな感じで言われてたんですよ。でそれに対してだから戦闘民族みたいな感じで考えられてたんですね。サイヤ人みたいな感じで日本人って捉えられてたんですよ。でそれはやっぱりちょっとおかしいよっていうことで、それを言いたいということで岡倉天心の茶の本っていうのが出るんですよ。この茶の本っていうのもね、めちゃめちゃ面白いのでぜひ読んでいただきたい。今現代に生きる私が読んでもめちゃめちゃ面白いなというのと、岡倉天心のすごくこの人間性っていうのは伝わってくるような本なので、ぜひ見ていただきたいなと思うんですけども、この内容はね、あの西洋諸国の皆様、 あなた方はもうとりあえずね、勝手ですよ。もう勝手ですよ。そもそもね、我々は鎖国をしてたんですよね、知ってますよね。あの国閉じてたんですよ。もう長崎だけはつながってましたけど、基本的に国閉じてたんですよ。で平和な文芸をこうね、あの楽しんでたんですよ。本とか読んでね、漫画とか書いてね、楽しんでたんですよ。それなのにその時はあなた方はこの我々のことを野蛮だ野蛮だみたいな、なんだか未知な国だから野蛮だ野蛮だみたいな感じでこう言ってきた。でそうこうしてるうちに我々はまあ、ね、戦争にも勝ちましたと。勝ちましたよ。勝ってこう血の間臭い戦争に勝ったら、今度は我々のことを文明国だなんて呼ぶようになってくる。勝手ですよあなた、ね、え最近聞きましたよ。あなた方、我々がこう戦争に勝つのは武士道だって、この死にに行くための美学が日本人はあるから、だから戦闘民族みたいだから、あいつらとにかく戦うことしか考えてないんだよみたいな感じで言ってるの知ってますよ。でもね、おかしいでしょ、ね、え我々の、じゃあそのこれ死にに行くための、確かにありますよ美学、死にに行くための美学、あの侍魂とかねありますけども、じゃあ生きるための美学が我々持ってるということ知ってますか。日本には茶道というものがあるんですよ。茶道ご存知ありますか、ね、ただ茶を立てて飲むだけじゃないんですよ。ああ美味しい、ああとか だけじゃないんですよ。実はこの茶道っていうのには日本人の考え方、美意識、宗教観、風習、すべて、芸術も含めてすべてに精通しているのが日本の茶道なんですよ。あなた方はこれを知らない。日本の美術、日本の美、日本人というのは本当に芸術を愛する、もう相手に対するおもてなしを愛する、そういうふうな民族だっていうのを証明するためのイズムが詰まってるのが茶道なんですよ。ここに目を向けないで好き勝手に言ってらっしゃるっていうのはもうちゃんちゃらおかしいですよ。もうやってらんないですよ。まあ、いいっすよいいっすよ。もうあなた方もう言うなら好きで言っておいてください。あなた方がもうね、我々はこう戦争で勝って血の間臭いもので勝利を挙げないと文明国だって言ってくれないんだったらもういいですよ。我々はまた元の鎖国状態みたいな感じに戻って、もうそういうふうな日本のこういう素晴らしい芸術美術とかにこう叱るべき評価がこう理解されるまではもうずっとあの野蛮な国でいいですよ。もう一生野蛮って言われててもいいですよ。我々はただ平和を愛しているそういう民族なんですっていうのがこの茶の本で、ね、書かれてるんですよ。なかなか痛烈にここでも言いますよね天心さん。わあすげえなーと思うんですよ。だからねここでね、まあ、いろんなね、ただ語り口がねめちゃめちゃ流暢で面白いんですけれども、その中でね一つ僕がめちゃめちゃ好きな文章があるんですよ。それをご紹介したいなと思うんですけど、いっぱい書いてるんですけど、ね、その中で好きな文章をご紹介させていただきます。まあ、掛け軸やってるからかもしれないですけれども、掛け軸とかに関する、ことを述べてる文があるんですよ。それも西洋人をかなり皮肉った言い方で、紹介してる内容っていうのが、我々日本人っていうのは和室があって床の間というものがあって、そこに掛け軸というものを飾ります。美術品というものを飾ります。そして、その場その場で一番ふさわしいものに掛け軸を掛け替えます。まあ、春だったら春の掛け軸、夏だったら、まあ、夏の朝顔とかの掛け軸とかいうふうに、そのまま TPO に応じて掛け替えていきます。で茶道とかで茶会とかで来られた方に一番いいものを、見ていただく、その一つに一番ふさわしいものを一つだけに焦点を当てて飾るという風習があるんです。そうしないとね、焦点がブレるじゃないですか。いっぱいいっぱいあったらねブレるじゃないですか。だから我々はこれを一つを常に掛け替えるというふうな、そういうふうな文化を持ってるんです。それに比べてあなた方どういうことですか。私知ってますよ。ヨーロッパにも行きましたし、アメリカにも行きましたけども、あなた方の家っていうのはまあ本当にすごい。
もう額税がもう所狭しとバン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 飾られてて、しかも色がめっちゃ強いのがもう大きいのも小さいのも含めてブワーって飾られてる、何あれギャラリーウォールっていうんですか、いやあれはねもういただけない、もう色彩感覚がもうすごい、あんなんもう日本でやったらねもう目がチカチカしますよ、富をひきらかしてるような感じがしてもう下品で仕方がない、あんなもんしちゃダメですよ。わかりました。そうですか。失礼いたしました。わかりました。わかりました。あなた方は相当な美術的感覚をお持ちなんですね。毎日毎日あれだけの色彩がこんなにこう並べられてる中で毎日毎日生活をするということは、それを全部理解できる相当な美術の審美眼を持たれているということなんですね。それには気がつきませんでしたわ。あなたなかなか素晴らしいですね。もう西洋人の美術にはもう恐れ入りました。でも我々はそういうのには無理なんです。我々はこういうふうな愛し方をするのです。それは分かってくださいね、みたいな感じのことが書かれてるっていう、相当皮肉っすよねこれ。いやーこの本っていうのは結構いろんな国で翻訳されたんですよ、まあ、中国もそうですし、アメリカとか、まあ、ヨーロッパでもいろいろ翻訳されてブワーっていっぱい出て、教科書にもなんか載ったんじゃないかな、海外のアメリカかどっかの教科書にも使われるようなそんな本だったんですけど、よくまあ天心殺されなかったら暗殺されなかったなと思うんですけども、まあそれも分かった上で覚悟を持って日本の文化、多分ね岡倉天心っていうのは日本人としての誇り、日本人の美意識とかそういうものの誇りっていうのをすごく大切にしてたんだと思うんですよ。だからそれをけなされる、誤解されてるというのは我慢ならなかった。しっかりと我々の美意識とか感覚、そういったものもちゃんと理解してくれよっていうのがすごくあったと思う。だからもう覚悟を持ってこれを出版したと思うんですね。英語ですごいな、英語すげえな、やっぱ、まあ、出したんですよ。日本ではねこれは結構後の方に英語で発刊されているので、日本ではなかなかね、知られてなかったんですけど、昭和の初期ぐらいにやっと日本、逆に日本語訳されて入ってきて知るみたいな、そういう形になったんですけど、まあ、こういう本が、出版されて、まあ、これもやっぱり世界でね読まれるようになって、すごいベストセラーになって、岡倉天心っていうのがやっぱり世界でももう相当知られるようになったというふうな形です。ただね、そんだけね西洋のことを悪口だけ書いてるわけじゃないんですよ、もちろん。それだったら後世今に残るぐらい語り継がれるぐらいの有名な本にはなってなかったんです。ちゃんと茶の茶道の精神とか、日本人とはこういう歴史を歩んできて、こういうものを大切にする美意識があるんだよっていうのをちゃんと書いてるんですよ。でこれを読めばすごくねユーモラスも交えながら詩的にいろいろ書いてるんです。詩人かなって思うぐらい綺麗な言葉で書いてて、なんかポエム的な感じで書いてたりとかって、すごい表現が豊かなんですよ。だからそれをこう書ける人が日本の中にいるっていうことは、それがそのまんま日本人のこの文化力の高さを表していると思うんですよ。この内容、書き方とか内容がね、それを読まれてやっぱり海外の方、西洋と諸国の方もすごい理解を示したというわけなんですよ。これを読めば、日本人っていうのはこんな感覚を持ってる人がいるんだな、だってこれを書いてる人はこんな素晴らしい表現をしてるじゃないか、じゃあ日本人ってこうなんだな、みたいな感じでどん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 理解が深まってた。だからこの2冊っていうのは海外にとって日本人とはどういう民族なのかっていうのを内面的から理解するために非常に役に立った本だったんですよ。これを書いたのが岡倉天心ということで、まあ相当な爪痕を残してこう海外デビューを果たしたわけなんですね。でまあ、こんだけの活躍をして、堂々と岡倉天心も横山大観も菱田俊宗も凱旋するわけなんですよ、日本に。よっしゃ、やることやったぜ、まあ、お国のためにもなった、海外の方にも知ってもらった俺たちのこと、さあ帰ろか日本に、ということで2人とも、まあ、別々の便だったらしいんですけども、まあ、みんなで、日本に帰って、さあ次どうなったのかっていうのを見ていってみましょう。日本美術院の伊豆良時代というのがここからスタートします。分展を開催することが決定したんですね。ボストン美術館勤務の時代になっていきます。なんでラブレター書いてんの、休んどけお前は。波乱万丈の人生を、ここで終える形になったんですね。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。